う見ても大きな屋敷だね。評議会のお役人ってそんなに偉いの？評議会は皇帝を政治面で補佐する機関であり、貴族の有力者により構成されている。いわば皇帝の代理人ってわけね。へえ、そうなんだ。どうやって入るの？裏口はどうです？残念、外壁に囲まれててあそこを通らに入れんのよね。こんなところで叫んだら見つかっちゃうよ、お嬢さん。失礼ですが、どちら様です？なーに、そっちのかっこいい兄ちゃんとちょっとした仲なのよ。いや、違うからほっとけ。なあなあ、ひどいじゃないの。お城の牢屋で仲良くしたじゃない、ユーリ・ローウェル君よ。うん、名乗った覚えはねえぞ。ユーリは有名人だからね。で、おじさんの名前は？ん？そうだな、とりあえずレイブンで。とりあえずってどんだけふざけたやつなのよ。じゃあレイブンさん、達者で暮らせよ。つれないこと言わないの。屋敷に入りたいんでしょ？止めないとまずいんじゃない？あんなんでも城抜け出すときは本当に助けてくれたんだよな。そうだったんです？だったら信用できるかも。だといいけどな。なんかこっち来るよ。そんなあいつバカにして。私は誰かに利用されるのが大嫌いなのよ。ああ、やっちゃったよ。どうするって、そりゃ行くに決まってんだろ。見張りもいなくなったし。ちょい待った、正面はさすがにやめとけ。裏に回って通用口でも探すぞ。よう、またあったね。無事で何よりだ。じゃあ待って、こら！あとはなんだ、何かの腐った匂いだな。魔物を飼う趣味でもあんのかね。かもね、リブガロもいたし。パパ、ママ、ちょ、今度は何？どうなってんのここ？行きましょう、誰かいるみたいです。ちょっとあんた、あのレイブンってのを私の前に連れてきなさいよ。あ？なんで俺に言うんだよ。だってあんた知り合いなんでしょ。だから別に知り合いじゃねえって。どうだか、だいたい会ったのが牢屋ってのがうさんくさすぎるのよ。その点は否定できないな。変わった方だとは思いますが、私には悪い人には見えませんでしたよ。いやけど、いい人でもないと思うよ。
ねえ、もしかしてこの子、さっきの人たちの。なんてひどいこと。もしかしてこの人たちはここの魔物に。ママ、帰りたいよ。大丈夫、もう大丈夫だからね。お名前は？ポリ。ポリ、男だろ、メソメソすんな。すぐに父ちゃんと母ちゃんには会わせてやるから。うん。じゃあちょっと終わらせようぜ。なかなかやるじゃない。ささやかな大地のざわめくストーンブラスト。
くしたらごめんなさい。生命の限り、ここは揺られることはない。もちろん、ファイヤーボール。絶対勝負。じゃあやるか。正常刃の者に与えスプラッシュ。
怖くない。
はて、これはどうしたことか。おいしい餌が増えていますね。あんたがラゴーさん、ずいぶんと胸くそ悪い趣味をお持ちじゃねえか。趣味？おお、地下室のことですか。これは私のような高雅なものにしか理解できない楽しみなのですよ。評議会の昇進な老人どもときたら退屈な駆け引きばかりで、その退屈を平民で紛らわすのは私のような選ばれた人間の特権というものでしょう。まさかただそれだけの理由でこんなこと。さて、リブガローを連れ帰ってくるとしますか。これだけ獲物が増えたなら面白い見せ物になります。まあそれまで生きてればですが。リブガロなら探しても無駄だぜ。俺らがやっちまったから。何ですって？聞こえなかったか？俺らが倒したって言ったんだよ。くっ、なんということを。飼ってるなら分かるように鈴でもつけとけばよかったんだ。まあいいでしょう。金さえ積めばすぐ手に入ります。ラゴー、それでもあなたは帝国に仕える人間ですか。あなたは まさか。貴様、何をするんですか。誰か、この者たちを捕らえなさい。早いとこ用事済ませねえと敵がゾロゾロ出てくんぞ。ちょっと待て。何よ、騎士団が踏み込むための有事ってやつが必要じゃないの。まだ早い、まずは証拠の確認だ。天候を操るブラスティアを探すんですね。